こちらは、2階の家具販売スペースですが、当店換気扇がですね、この、両側2つについているのですが、スイッチを入れると、こちらの換気扇ですね、音が聞こえますが、蓋が開かなくてですね、こんな音がするので、今日このファイバースコープを使って、ちょっと、外側にね、何か、ないのかとかを、チェックしてみようと思います。